定校ハイドロポン。指定校兄さん、指定校推薦って総合的な学力が身につきづらいですよね。それは指定校推薦への誤解の一つなんだ。指定校推薦が叩かれるのはこれが原因だね。定期テスト対策だけ頑張ってテストが終わったら全部忘れてってのを繰り返したら確かに学力は身につかないね。テストが終わった後も復習の機会を作るのがおすすめだぞ。例えば模試とか。そうすればむしろ強固な学力が身につくと思うぞ。大学入学後も定期テストで培ったコツコツ頑張る力は絶対に生きるはずさ。わからないことがあればコメントで教えてくれー。